人工関節を知っていますか？人工関節手術は関節の変形による痛みで、歩行や日常生活が困難になった患者さんに対して関節の動き、歩行能力を回復するために行われる手術です。傷んだ関節を人工の関節に置き換え、痛みが軽減し、体重も支えられ、安定した歩行を再び得ることができます。都城の中心部にある立花病院は、その人工関節手術を行ってきました。その技術と信用は、柏木院長をはじめ、副院長である小島先生、そして院長の息子である柏木雄吾先生へと、3世代にわたって受け継がれようとしています。これまで膝関節で2919例、股関節1504例の手術を行ってきました。柏木院長に話を聞きました。膝の場合は太ももとすねの骨の上下の軟骨が変形して傷んでしまった場合に、上の人工関節と下の人工関節を設置して、それを組み合わせて新たな関節を作るものです。こちらが大腿骨側に入れる人工関節と、骨盤側に入れる人工関節、これをきちんと設置して組み合わせて作るものが人工股関節です。人工関節を正確に手術前の計画通りに設置するという技術は非常に難しいものです。手術の症例を重ねて熟練しても、人間の力ですのでわずかな誤差は生じます。人工股関節と人工膝関節の手術のレベルを向上させることと、いかに正確に手術を行うこと、そのために当院では2021年にローティクアームを導入いたしました。股関節の場合は、正面から見た骨盤側の角度が例えば45度、人間の能力ではやはり数度の誤差が生じますけれども、このロボットを使った場合にはほぼ正確な角度で設置することができます。その手術を小島副院長が解説してくれました。現在立花病院では、人工関節の手術に関してはほとんどロボティックアームを使用して行っております。患者さんの関節のデータがこのロボットに組み込まれておりまして、患者さんの実際の骨の形を同期させます。そのアンテナを設置して点をたくさん取ることによって、どんどん精度が上がっていくという操作です。 3D の設計図通りにロボットが骨を切っていくわけなんですけども、医者はボタンを押すだけで予定通りに切れていくっていう作業を見守っています。膝の裏の血管だったり神経だったり、危ないところに行きそうになると自動的に止まるようになってます。設計図通りに、骨が切れた後は人工関節を設置して手術が終わりになります。人工股関節手術は、傷んでしまった関節を人工関節に置き換えるっていう手術になります。この受け皿の部分のカップと大腿骨を入れ替えるんですけども、これが正しく設置できるように我々はロボティックアームを使用しております。一番この手術で大事なのは設置角度、我々の病院では45度を目標にして設置はしています。でその45度を超えたりしてしまうと、脱臼しやすい、人工股関節になってしまいますので、非常に大事な角度になります。受け皿のカップの部分をハンマーで叩きながら骨盤に入れていくんですけども、どこまで深く入れていくかっていうところも、でロボットを使うとそれがもう1ミリ単位で分かりますので、ほぼ 100% 狙った位置に設置できているというデータが出てます。どちらも理想の45度からコンマ以下の精度で設置されています。ロボティックアームを使うことで、人工関節の設置の角度は右も左もほぼ同じように正確に行うことができます。手術してから翌日からですね、もう歩く練習を始めます。1ヶ月から2ヶ月を目安にして、お家での生活に自信がついた段階で、その時点で退院を許可するようにしております。ずっとママさんバレーをやってたんですよ。そうしてるうちに膝がもう痛んでしてよかったなと思って、もうしてなかったら本当寝たきりになってたんじゃないかなっていうような感じがします。しちゃった。もうボーリングとかこういうとことか山菜採りとか、そういう時はもう本当痛み感じないです。大成功だったですね。
立花病院のホームページでは、手術を受けた患者さんの声が掲載されています。治療を考えている方、手術を迷っている方はぜひご覧ください。他にも高齢者のための骨粗鬆症外来や、小島先生によるスポーツ選手を専門に見るスポーツ外来も行っています。大切にされていることは？何とかして出させてあげたいなっていう姿勢を見せるっていうのことが大事かなと。3世代にわたるサポートは人工関節の耐久性が影響しています。材質によっては40年以上持つんではないかと言われている人工物に変わりましたので、長期間にわたって見ていける体制というのが大切だということで、3世代にわたってメンバーを構成しています。20年後に院長がもう80歳を超えてくるので、私ができる範囲の手術をしていくと、その中で次の世代に伝えていくっていうのが私の役割かなっていうふうに思ってます。僕はまだ先生方から学べるだけ学んで、患者さんのための病院づくりをできればなと思っております。手術の技術を伝えていくときに、ロボットアームを使うことで一番難しくて一番大変な部分をロボットに任せることができます。ロボットによって研修の方法、習得する方法という手術は根本から変化していくと思います。立花病院では高度な医療技術を提供していくとともに、患者さんの人生に寄り添う何十年ものサポートを目指しています。